すいません、違うやつにつながってた。イヤホンにつながってました。こんばんは。皆様こんばんはです。すごい、ナルドさん、とってもいいことがありそうなタワーをありがとうございます。ナルドさん、ありがとう。これは絶対いいことがありますね。どうしよう。オンライン話し会もライブもお疲れ様でした。ありがとう。わっしょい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 たわ。ありがとうございます。ナルドさん、わっしょい。ナルドさん、ありがとう。ナルドさん、ありがとうございます。このすごいお宝タワーをありがとうございます。今日はフェスありがとうございました。イエーイ。今日は石田地方的初の、今年初のライブでした。なんと初ライブ楽しかった。めっちゃ楽しかったです。女子あっという間でした。本当によかったな。来てくださった皆さん、ありがとうございました。今日はこの両方に編み込みをしてカチューシャみたいな髪型してます。で、ここの横毛が今日はね、めっちゃ少ないバージョン、めっちゃ少ない感じでお届けしました。そう、あと前髪もなんかちょっと大人っぽい感じ、ちょっと大人っぽい感じを意識しました。なんだろう、ぐるっと曲がりすぎずナチュラルな感じを意識しました。なんか今日のメイクさんが東京のメイクさんで、でももう STU も結構初期の TIFF とかから見てくださってて、で最近もたまにお会いするメイクさんだったんですけど、やっぱ STU の一期は大人、みんな大人になったねって言われました。そう、7年経ったからねって話した。
友達が息をする心聞きたがってた。嬉しい。そう、今日のフェスは久々に息をする心がないセットリストで、なんかおきちゃんもなんかスタッフさん、あのセットリ決めてる人に息をする心入れたら入れないんですかって言ったって言ってた。レピー、私も大好きな曲だから早くしたい。なんかさ、初めて息をする心を聞いた時に、そのめっちゃ素敵な曲だけど、ファンの方が盛り上がる声出せる系の曲じゃないなって思ったんですよ。そうって思ってたんだけど、ファンの方が結構最初の方からあの何コールとかを考えてみんなでやってくれて、でそれが今結構浸透して、そうみんな結構さ声出して盛り上げてくれるじゃないですか、息をする心。そう俺もって言って、そう俺もで流れ変わりましたよね。なんか最初の息をする心を披露し始めた頃に、俺もを言う派の人と言わない派の人で結構賛否両論あったと思うんですよ。で私も曲に合わせてあのコールありの曲だったりなしのコールだったりあっていいと思うんですけど、基本的にファンの方が楽しく盛り上がってくれる方が私は好きなので、じゃけ俺もが定着したの嬉しいですね。そう STU の曲は皆さんも一緒に声出して盛り上がれる系の曲が少なめなので、そう息をする心がみんなが声出せる曲になったのがめっちゃ嬉しかった。あれもあれも、そう初めて MV 見た時はそごうの宣伝、確かにそごうめっちゃ広島の市内で撮影して、そごうとかめっちゃ見えるけね、確かにコラボしたい。そごうと嬉しい。今日は久々にちょうちゃん見ましたが相変わらずめちゃくちゃ可愛かったです。やったーありがとうございます、待ってます。何を待ってるんだろう、イベントで待ってます。最近夢力でガチ恋向上返し聞けなくてピエン、そうなんかガチ恋向上返し、何言いたいことがあるんで何っていうのを PR 舞台の時にねやってたんですよ。というのもそれ私が初めてしたのがソロコンの時で、でそれから PR 舞台で結構盛り上げる系にしたいねってなった時に、その久々に取り入れたんですよ、イメージからの最後で。でもなんか PR 舞台は結構何でも自分たちでなんかやってやり放題みたいな楽しんだもん勝ちみたいな挑戦し放題って感じだったけ、結構サクッとよしやるかって感じでみんなにサクッとちょっとやってみるわって言ってやってたんですけど、なんか選抜で STU でってなったらなんかいいんかなっていう、やりたい気持ち、だって盛り上げたいからやりたい気持ちもめっちゃあるんだけど、
そう、なんか和を乱しそうって思ってしまって、そう、でもフェスね、確かに公演とかだとまた違うかもやけど、ツアーとかフェスだったらいいのかなとも思いつつ、そう、グループのイメージとか考えたらなんか言い出せないでいますね。そう、チームエイト、元チームエイトさんのイクミンさんが始めたコールなんですけど、多分イクミンさんが、そう、一回ね、ちょうちょにあげるってね、ツイッターかなんかで言ってくださったことがあって そう、嬉しかった。これはなかなかのお宝ですよね、だって ツイッターか、なんだろう、直接言ってもらったんかな、なんかのフェス一回見てくださってたことがあって、確かにもっと言っていきたいですね。あと久々にサングラスデイズやりましたね。今日は、あ、そうじゃ、無謀のリリーベじゃ、無謀のリリーベに見に来てくださっとったんじゃ、その時かも多分 難しい。またすぐ土曜日に会えるの嬉しいっす。そうだよね、土曜日大阪、土曜日大阪で、日曜日に幕張でリリーベですね。すごい満を持してのリリーベって感じ。だってリリースしたのもう2ヶ月ぐらい前だから、結構満を持しての。私は福岡にの次の2回目のリリーベですね。2回目？広島当日やったっけ？ 3 回目かな。6人では2回目。楽しみ、楽しみちゃう なんか最近、私 LINE スタンプの、みんな、定額料金を払ったら5つのスタンプが入れ替えで使えるよっていうやつに入ってるんですよ。それで、それにポチャムみたいな可愛い、なんか多分今流行ってるキャラクターのスタンプがあって、それをちょっと前までいっぱい使いよったんやけど、音声ありで、そのスタンプ、それに楽しみちゃむみたいな のがあって、めっちゃ可愛いんですよね。あと最近見つけためっちゃ可愛いスタンプがあって、それも教えたい。あのね、なんかちょっとユニバのエルモとかっぽさがある、わーみたいな言うんですよ。何回ね、何回ね、何回ね、すごいねみたいな、めっちゃ可愛いの、ちょっとみんなに伝えたいな。ちょっとさ、一瞬見てくるわ ちょっと一瞬、あ、そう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 、スンスン、多分スンスン、スンスン、そうです、そうです、そうや、そうや、そうや、スンスン。ちょっとさ、みんなさ、スンスンってさ、調べてみてきてくれん？ LINE スタンプで、スンスンの声あり、
したなんで分かったの？本当にすごいね。そうスンスンねみたいな、わーみたいなめっちゃ可愛いんですよ。めっちゃ可愛くって、そう私は TikTok でバズっとって、それで知ったんですよ、その LINE スタンプを。なんかその LINE スタンプの声真似をしとるみたいな TikTok がバズっとって、で可愛いってなってすぐダウンロードしました。すごい T シャツとかトレーナー持ってるよ。すごい、まさかのこのルームにスンスンガチ勢の方がいらっしゃった。すごいすごい、なんか運命運命ですね。軽く、そうこれ本当に私一昨日の夜ぐらいに見つけて可愛いってなってときめいて今使ってます。おすすめ、可愛いんですよ。ここに置けたら最高なんじゃけどさ、そう口にさなら置けるんじゃけどさ、ライトがねちょっと暗いんですよね。でも一回ちょっと手疲れたけ一回置くわ。今日一人部屋です。みんな一人やった。そうめっちゃ可愛いけみんな使ってみて、うん、そうそう声がめっちゃ可愛いんよ。たこ焼き食べた、たこ焼き食べました。なんか今日会場にみんなご飯あると思って行ったらご飯がなくって、でふっふっってなってたらふっってみんなでなってたんですよ。で私がふとたこ焼き食べたいなって言ったら、その時みちゅとふくちゃんとかと話してたんですけど、食べたい食べたいってなってみんな賛同してくれて、でみちゅがマネージャーさんに言ってくれて、無事たこ焼きを食べることに成功しました。イエーイ万歳、めっちゃ嬉しかったです。たこ焼き美味しいですよね。そうたこ焼き、私はやっぱり明太子が一番好きですね。そうなの、スンスンの真似。私もまだあんまりそのスンスンの声を聞いてないので、曖昧なもうイメージのモノマネなんですけど、わんすごい、千穂さんの夢に3期の石原さんが出てきたというのは本当ですか。すごい、どっからどっからその情報を入手したんだ
多分まいちゃんですね。まいちゃんにしか言ってないのでそう出てきたの。私のお話し会の前の日の夜にあのまひちゃんとみちゅとそうゆうなちゃんがゆうなちゃんの家でゆうなちゃんの家の、 あの実家全然知らないんですよどんな家に住んでるかとかどういうな実家かとか全然知らないんですけど、なんか夢に出てきて実家の3階建ての一番あ3階建ての一軒家に住んでたんですよ、ゆうなちゃんが。であの一番上のベランダみたいなデッキみたいなところがあって、そこに優雅にまひちゃんとみちとゆなちゃんが3人でお茶してる夢を見ました。私はそれをなんかさテレビとかドラマ見よったらさパッパってさ人が切り替わっていくやん、カメラが。その感じでそうお茶してるところを見ましただから私はあその3人が仲良くなるのかなって思って、そうそれをまいちゃんに話しました。ちょうどまいちゃんが休憩時間で寝ようとしてる時にパッて思い出して、その夢をね、眠そうなまいちゃんに「ちょっとまいちゃんこれだけ聞いてほしいんやけど」って言ってちゃんと今日ねその3人が仲良くあの話してる夢見たんじゃっていうのを、うん、そんなんさ眠い時にさ聞かされてもさ別にオチもないしだけどしたんっていうことじゃないですか。それでまいちゃんはもう優しく聞いてくれて、で眠りにつきましたそう優しい。そんじゃけ私はゆうなちゃんに聞きたいんですよ。ゆうなちゃんっての実家って3階建ての洋風って聞きたい。そう、そしたらさ正夢じゃない？すごいよね。うん、でも3階建てなんてなかなかないからね。うん、今配信してるから電車バト飛ばせるねもう飛んでそう絶対飛んでるよねそういいね、今時じゃない。パタパタパタ、確かにそうじゃなくても3階に住んでるかもしれないね。ねえ3階建ていいよね。私も3階建ての家建てたいそう、なんか最近お父さんと家建てる話になってなんかすごい大事みたいな話の切り口なんですけど、全然普通になんかふとした時になんか家を建てる話になってやっぱり大事みたいで、あの私の家、お父さんとお母さんが家建てる時にあのどういうどんぐらい自分で考えたんっていう話になって、そしたらもう全部自分で考えたよみたいな、すごいコンセントの場所からどういう廊下でどういう配置でここは何畳とか全部考えたって言っとって、でってなりました。私なんかなんとなくカタログみたいな、こういうバージョンこういうバージョンこういうバージョンっていうのが 何個かあって、そっからこれに決めたみたいな感じで決めたると思っとったけ、そんなコンセントの場所とか全部自分たちで考えとったんじゃと思ったらびっくりして、だってさそれってもうここにソファーを置いて、ここにあの棚をやってとか
だからここにコンセントかとかさ、すごい考えんといけんじゃん。めっちゃ大変だなと思いました。びっくりしました。確かにね、でも楽しそう、楽しそうね。嬉しい。皆さんなんてことでしょう今日ライブ初めて見ました。一番可愛いなと思ったので配信見に来ました。やったー、万歳ありがとうございます。石田千穂です嬉しい。いっぱい遊びに来てください。私はお話し会とかになると、今の配信じゃ想像つかないぐらい大元気女ガールガールになるので、そちらも必見です。そう、あ、確かにハイテンションガール英語で言ったらよかった。今も元気だよ。ほんまに？でも今日は割と元気な方かも。めっちゃ日本語でいいじゃん。そうだよ、日本歴長いからね。違う、猫かぶっとんじゃないんよ。猫かぶっとるんじゃないんですけど、リラックスモード、リラックスモードになりますね。今が2なら お話し会は100です今2なんや指長くて可愛い。そう、指は長いです。あ、ね、チャートリ公演が発表されました。イエーイ。いつぶり？ほんまにいつぶりってぐらいの単独、チャートリだけの公演です。わーい、楽しみ楽しみや。そう、2月3日、じゃしこれまたいつぶりって感じのエディオンスタジアムじゃなくてエディオンホール、めっちゃ久々、両方楽しみ、来てね、待ってるよ。2月3日、節分の日かいね、2月3日って。チャートリー関東に来てください。え、行きたいです行きたいです。本当に何回か関東、何回か1回分からんけど、関東でやらせていただきましたね。チャートリーは旅をねしてるので、東京も行きたいね、いろんなとこ行きたい。あ、2階建てだったそうかそうか、電車場と帰ってきたありがとうございます。ゆなちゃんち2階建てか、悔しい。今住んでるのも3階じゃない悔しい。しつこく聞いていくそう、ちょっとでも自分に能力があるかっていう可能性をそう、だってもしゆなちゃんが今3階に住んでたとしたら、ちょっとだけ予知夢を見てた可能性がありますよね。
ートリアゲバント、あ、チャートリアエディオンホールじゃない、あ、チャートリアエディオンじゃなかったかもあ、そうなんや、あ、ゲバントか、そっかそっか、あ、花だれがエディオンね。でもゲバントも私久しぶりかも、じゃしゲバントも好きなので楽しみ、楽しみちゃむぽちゃむ、うぽちゃむ合っとる今日は何時まで配信しますか、あ、時計あった、多分12時、え、めっちゃ嬉しい、え喜んでくれて嬉しい、みんなで夜更かししようなレッツ夜更かししたはゆっくり起きれるの、うん、比較的ゆっくり、ちほちゃんの24時間配信見てみたい、確かにそういうのやったことないし、なんかイベント期間でいっぱい配信する日とかはあったけど、なんか私何時間連続で配信したことあるんじゃろ、最高でもね、結構長くしたことある気がするけど、どうでしょうどうだっけな、イメージ4時間ぐらい、もっとしたことあるかな、ちょっと覚えてないな、いや12時間ぐらいしたことあるっけな、ある気がしてきた、なんかありそうくって言ったけど、ちょーちゃん行くの、私は大浴場基本行かないですね、なんか誰かと同室でとかだったら行くことあるけど、一人部屋の時は私携帯触りながらお風呂入るのが大好きなので、そう基本部屋でのんびりって感じ、聞いてください、今インスタのストックが9個あるんです、やばい、インスタのストックが9個もある、本当にこれは革命です増えました、増えたのはヤンマガのオフショットとか、あと1月のね生写真のオフショットをまだ載せてなかったんですよ、そういえば載せてないと思って、それも準備してたら増えました、イエイ嬉しい、
山が昨日買った。うん、ありがとうございます。石田家も昨日ありました。なんかお父さんが本当にすごい嬉しがってというか、なんか喜んでて、永久保存じゃんみたいな言っとって、そう嬉しかったし、ああいうコンビニとかで全国いろんなところに置いてある漫画の雑誌とかの表紙を一人でやるのが目標です。目標、セカンド写真集ね。なんかさ、本当にこの前のお話し会の時に写真集出してほしい、あの新年最初のお話し会の時に2個目の写真集出してほしいっていうのを結構いろんな人から言われて、ジェシー、あのソロコンまたしてっていうのをなんかさ唐突に言ってくださることが多くって、それがね本当に嬉しい。し、両方ともやりたいってめっちゃ思っとるけ、ソロコンもしたいし写真集ももう一回出したいです。言霊だと思うのでいっぱい言っていきます。イエイ。そう、1回目の写真集は17?8?17? さすがにそれはないかえ18?かな。でも結構若い時に撮ったんですよ。で、今年もうすぐ22になるので結構3、4年前に撮影してる。結構前だね。そうじゃ、高校卒業した後だったっけ。18かな。そう、ねえ、次写真集出せるのはどこで撮りたいか。私は海外で撮りたいです。海外だったらあの割とどこでもいいかもってぐらい、海外で撮りたいですな。そう、すごいここがいいっていうのを言うのであれば、ハワイとかアメリカの、ハワイもアメリカですけど、そう、ニューヨークとかそういうところで撮るのが憧れですけど、でも今ね円安じゃないですか。だけど本当に結構どこでもなんかその国それぞれでめっちゃここだっていう映えスポットとか、ここがおすすめめっちゃいいよっていうとこってあると思うんですよ。私一冊目日本で撮影したけど、広島と沖縄で撮影してめっちゃ素敵にね撮影していただいたんですよ。結構
構沖縄ってさ写真集でみんながよく行く感じのスポットじゃないですか。そりゃ映えというか写真映えする場所なわけですよ、写真集映えで。日本で言ったら沖縄じゃないですか、映えなところが。でそれがそれぞれの国にそれぞれ写真集映えスポットがあると思うんですよじゃけそういろんな国行ってみたいし、写真集海外で撮りたいな、とかまず絶対したいな。そしたらみんないっぱいゲットしてくれよな。なんか海外に仕事で行くには写真集っていうイメージが強いんですよ、私的に。なんかロケとかもあるんだろうけど、アイドルだったらフェスとか、アイドル日本のアイドルのフェスを海外でやってるのに呼んでいただくとかもあると思うんだけど、私のイメージではなんか写真集がその現地もすごく楽しめるし、写真もいっぱい撮ってもらえるし、思い出も撮ってもらえるし、形にね残るし、海外に行けるっていうイメージなので、写真集を50冊ぐらい出して50カ国ぐらい行きたいですそういろんな国に行っていろんな国でね撮影したいですそう行きたいっていうのが目的そう、そうね、毎月毎月だと多いけ、あの4シーズンあるじゃないですか、シーズンごとに1年に4冊それでも50冊出すって言ったら10年以上かかる。やっぱり紙として残すのがいいのかな。そうですね、紙として残るの嬉しいよね。レモンの季節もそうめっちゃ嬉しいですね。自分のなんかアイドルとしての記録というかずっと残るじゃないですか。なんか幼稚園の頃のアルバムとかもさずっと大切に撮っとるやん。そんな感じでレモンの季節もきっと私は生涯死ぬまで大切に撮っとくと思うので、そういう自分の生きた証を残せるのはすごい嬉しいですね。いやそうよね、そのレモンの季節の時はもう絶賛コロナ禍だったけ、お渡し会とか直接ファンの方と接するイベントがなかったんですよ。オンラインはあったんですけど、じゃけね直接のお渡し会をしたいですね。いっぱいしたい、いっぱいしていっぱい売りたいなので皆さんいっぱい会いに来てください、うん、まず出したいですね、目標は、うん、
声に君が君が10冊券ループする自信あります。言ったからね、覚えてるからね。したいな。卒業写真集は寂しいから早く出してほしい。確かにね、卒業の時出す風習というか習慣、なんていうんだイメージあるよね。 ST でも何人か出してる。私はいっぱい写真集出したいです。ST のうちに写真集出した。STU 史上一番写真集を出した人になりたい。海外に行きたいがゆえ。表向きは一番出した人になりたいって言いつつ本音はいろんなところに旅行したい。そう。私利私欲でもこんなにウィンウィンな私利私欲はないですよ。だってファンの方もきっと喜んでくださいますよね。私も嬉しい。いろんなとこ行けるし、思い、そう、その時の石田地方を残しておけるからね。そう、緑黄色社会さん、よくわかった、ね。最近自分が過去にいいねした曲をシャッフルで聴くのにハマっとって、なんかそのハマる前はシャッフル機能を全然使ったことなかったんよ。こう上から聞いていくみたいな、上から最近自分がハマった曲をずっと聞いていくみたいな感じだったんだけど、シャッフル機能をなんか試しに使ってみたら、え、めっちゃいいじゃんと思って。そのシャッフルってさ、自分が
何ヶ月前にめっちゃ好きだった曲とか何年前にハマっとった曲とかがポンって出てくるけ、でもさ自分が一回いいねした曲じゃけんさ、そんな曲の趣味変わらんし、あの大体うわーってなるんですようわー観客ってなるんですよじゃけんそう最近シャッフル聞くのにハマってる。そうそう久々に聞いたら改めていいなってなるんですよね。そう、それで緑黄色社会さんが出てきた今日で、私はシャッフルで聴きよって、で久々に聴いてうわーやっぱいいってなった曲をプレイリストに入れてっていうのに最近ハマってます。シャッフルじゃけさ次巡り合うのがいつかわからんやん、じゃけ特に良いってなったやつを聴く入れるプレイリストを作っとる、プレイリスト名何？プレイリスト名はあの顔文字のうんってやつあのピエンの喜んでるバージョンみたいなやつ、涙流してるうんってやつ適当そう、あそうそれの1曲目は、1曲目だけ覚えてるは山さんの真っ白です。真っ白な二人で転んでこのままでいられたら素敵でいいのに、過ぎ去ってく時間の中。この曲さ千穂の日記で今日の歌んぬで何回か出てきとると思う。この曲、ね、好きなんですよね。育んだ愛はね、素敵だよね。こういうなんか繊細みたいな、美しいみたいな、儚いみたいな曲が好きですね。この前ふーちゃんとメイクしよってふーちゃんのプレイリストを流してくれよったんよ。ふーちゃん相変わらずなんか、ふーちゃんってジブリ聞くし、あとなんか聞いてるんですよ。でマジ変わってないなと思ってなんかジブリの何回のなんか猫の曲みたいな、ジブリの猫のアニメやつの曲みたいなのをそう流れてきて、でふーちゃんってほんまに変わらんねって言ってだし、なんか私はずっと儚い系の曲が好きなんですよ。儚いのとか女性のシンガーソングライターさんの曲とか、あの切ない系の曲がね好きなのが好きじゃけ、ふーちゃんのプレイリスト聴いとったら全然自分と違う曲が知れて嬉しいっていう話をしたら、ちほちゃんずっとそういう曲好きよねって言われました。もうずっと変わらず儚い系好きよねって言われて、確かにふーちほでカラオケ行ったら、でもふーちゃんもカラオケ行ったら割と儚い曲を歌うんですよ。じゃあ2人とも儚い曲メドレーみたいな感じになっとって、そう懐かしかった。うん、いける
つでもスマイルしようね、配信でも永遠に歌ってた。なんかイメージある。おもろい、かわいい。いつでもスマイルしようね。ハッピーハッピーになる、いいことだ。ちほパパの影響で聴いてる曲ある？いや本当にないんですよね。なんかこの前お父さんとそれこそドライブした時に私の曲ばっかり流しとったけ、あのお父さんになんか好きな曲流そっかって言って、あの聞いたんですよお父さんの好きな曲。そしたらあのほんまにないみたいな、その若い頃とかもその時はま、あの流行ってた曲を聴きよって、これっていう曲がないってね、いいよって。でも確かにお父さんとの車乗った時、ちっちゃい頃からずっと音楽が流れてることがあんまりなくって、そう、いつもねテレビが流れてるんですよ。確かにお父さんが好きな曲とか好きなアーティストさんって聞かれても全然思い浮ばんくて、そうテレビっ子なのかも。うん、うん、本当に思い浮かばん。腹話術は上達しとる？うん、上達してます。あ、あのさ、セータンティーを皆さんと決める配信をした時に腹話術をしながら運転しとる絵に決まったじゃないですか。そう、決まったんよ。でもちょっと申し訳ないんですけど、個人的に腹話術をしとる口よりしとらん口の方が可愛いっていう風に思いまして、あの普通の腹話術してない普通の人が運転してるバージョンに変えました。そう、あのこういう口、うん、みたいな口、うん、みたいな口の人が運転しとる車に変わりました。でも言ってみれば、うん、こういう口で腹話術しとるっていう設定にもできる。てかさ、この口でもさ結構、うん、難しいけどさできるの。そう、あのその運転してる人を顔の絵を顔で表すと、うん、こんな感じ、うんうん、こういう顔。もう提出したんだ。したよ、あの配信の次の日に提出しました。お話し会の休憩時間に書いて。でも本当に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 すごい今の言い方さ、大好きよみたいだったくない？本当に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 大好きよ Darling I love you darling、 ぽかったよね。無意識。そう、でも本当に本当に
あの過去一過去一、うん、まあ、過去一いい感じな、そう絵が描けました。そう自信作、結構あのソロコンの時の雰囲気です。結構自信作、本当に結構自信作結構お気に入り、正探偵の中で一番お気に入りまだできてないのに。正探ヌもねお気に入りなんですけど、ヌもお気に入りだけど、ヌはさなんかいいデザインですよ、いいデザインじゃけど、なんか誰でも描けるじゃないですか、ヌっていう言葉。でも今回の正探偵は私にしか描けない絵で、しかもお気に入りそう、お楽しみに。普段でも着れます？着れる人は着れるって感じなんだろう、なんかヌとか、あとは20歳の時の自画像とかは結構ほとんどの人が着れないじゃないですかと比べて、でもソロコンの時の T シャツは着れる人は着れるって感じじゃないですか。そう、そんな感じかな、ソロコンの時の感じ、着れる人は着れますそう。何色になったんでしたっけ。あ、白にしました。あの大元の色、なんか白と黒には線って言っとったんやけどあの絵を、車の絵ができた時にこれは白だなって思って白にしました結局自分が最初言っとったイメージと全く違う正探偵になった。白と黒は絶対せんって言っとったし、最初候補に上がっとった絵と全く違う絵になったんですけど、お気に入りなんで良きです。車は赤色です。赤色って言っても、あの縁が赤で色は塗られてない赤色なので、結構白要素が強いです。じゃけさ、あの赤で色が塗られてる赤だったら、ちょっとがドーンってロゴにあったらさ、ちょっと着にくくないですか普段。でも分かんない、でもいい感じあ、そう、塗り絵できるよ。うん、そう、あと白を選んだ理由が、なんか白以外の T シャツ色だったら 何色までしか使えんみたいなやつがあるんやけど、白だったら何色でも使えるんや。だけど私は今回赤、青、黒、グレー、緑を使いました。ん？赤、青、黒、グレー、緑。うん。そう、なんと緑が入っています。そう、緑はそのお話し会の時にみんなと話した時はなかったんだけど、その緑を使った部分が私の結構お気に入りポイント。緑は超さりげなく使われてます。もうね、本当に早くみんなに見てほしい。本当にね、いい感じに描けたんよ。
そう、緑ね結構いい感じなの。そう、ハードル上げまくり。自信作です。そうだな、来月ぐらいから販売かな、わかんないけど。顔面が緑だったら驚きです。しめしめみたいな顔。お楽しみに。どこに緑が使われてるかはお楽しみに。なさそう。そうですね、私が大体こういう顔した時はないですね。そう、顔以外のところに使ってます。お楽しみに。さすがに生誕祭までに間に合うやろ。生誕祭までにね、間に合わんかったら何したんじゃーって感じ。みんなでそう、何したんじゃーっていっぱい言われるって多分分かってると思うから、運営さんも。だから間に合う、生誕祭までにはね、できるんじゃない。見たいです、みんなが生誕祭で車、T シャツ、生誕カーなんて呼ぼう、生誕カー T シャツ、バースデーカーティー、おしゃれ。バースデーカーティー着てる姿を見たいです。なんで皆さん何卒おすすめなので、無理に英語にしなくていいよ。そう、さっきね、あのハイテンションガールの時に英語にしたらいいっていうのを学んだっけ。すぐ英語にした。ちほちゃんちの車は何色？赤。赤の9人乗り。なかなかない。赤の9人乗りなかなかない。大嘘です、大嘘つきました。赤の9人乗りは嘘です。もう赤の9人乗りはあの小型バス。あるんかな、赤の9人乗り。うん、ありがとうございます。じゃあそろそろランキングを読みます。20位のりふみさん、19位のるてぃんさん、18位もや太郎さん、17位ゆうじさん、
16位ミク青い鳥さん、15位台湾のコウさん、14位今日の千穂ちゃん特に可愛いからめっちゃ大好きなコーラさん、13位シュンさん、12位グリオティーヌさん、11位キタエさん、10位辻田沙さん、9位ブルーさん、8位にしくんさん、7位つりけんさん。ラッキーセブン、ラッキーセブン。6位南波のひさとさん、5位ユリアピースさん、4位パフィンさん、3位東京のスワンさん。スイスイ。2位陽一さん、ツーツー。そしてそして第1位はピュラーヒュン、ナルドさん。イエーイ、ありがとうございます。感謝のキャミです。イエーイ、ありがとう。このお宝、この宝だ。お宝タワーもありがとうございました。イエーイ、宝ありがとう。じゃあ、スクショタイムします。配信ありがとうございました。大好きで、ありがとう、ラブユー。てんこ盛り、いつもね、漏れてるスクショのしてくださってる皆さん、ありがとうございます。感謝です。ね、今日は久々に踊って楽しかったな。今年はたくさんのステージに出たいです。じゃあ、ありがとうございました。おやすみなさい。みんな素敵な夢を見てくださいね。